アニクリセカンドシーズン。この動画は YouTube で音大で教えるような本格的な作曲法を無料で学べるビデオ講座です。案外簡単だよ。ということで、ファーストシーズンではわざと難しい話をしたんですけど、やっぱりそれじゃダメだということで、今回は初心者向けの動画を作ることになりました。最初からそういうふうにやっとけばいいのにね。で、第1回となる今回は予備知識編ということで、主に講座で使われる音楽用語を解説していきたいと思います。それでは行ってみよう。はい、じゃあ始めていきます。まず最初は音名なんですけども、音名っていうのは音の高さにつけられた固有の名前のことで、左から順にドレミファソラシドっていう名前が名付けられてます。はい、なんだそんなことってこれはね、イタリア語なんですよね。じゃあ英語ではね、なんて名付けられてるかっていうと、CDFGABC っていうふうに名付けられてます。はい、普通にアルファベットを使うんですよね。だけど A からじゃなくて C から始まってるっていうことに注意してください。 C から始まる恋のバラード。じゃあね、日本語では何て言うかっていうと、日本語ではハリホヘトイロハっていうふうに名付けています。はい、これも E からではなくてハから始まるっていうことに注意してください。次は音階ですけど、音階っていうのはある音を起点に1オクターブ上の同じ音に達するまでの音列のことで、超音階と単音階の2種類があります。超音階っていうのは皆さんがよく知ってるドレミファソラシドのことで、英語ではメジャースケールって言います。で、単音階っていうのはドレミファソラシドのミとラとシの音にフラットをつけて、ドレミファソラシドっていう風にしたのが、単音階って言います。英語ではマイナースケールって言います。次は調整なんですけども、音階のある一つの音を主音として定めるとそこに調整が生まれます。主音っていうのは何かっていうと、この音階の中で一番安定した音っていう意味ですね。で、そしてその主音の音名と音階の名前を組み合わせて調名が名付けられます。この上などの場合は C が主音のメジャースケールなので、この音階で作られた音楽の調名は C メジャーっていうふうに言います。日本語で波長調って言いますね。で、下の段の場合は主音が C のマイナースケールなので、この音階で作られた音楽の調名は C マイナーっていうふうに言います。日本語では波単調っていうふうに言いますね。ただこの講座では単調を扱うのは少し先の話になります。まずは長調を極めていく。で、主音が定められるとその他の音にも役割が生まれます。まずは続音なんですけども、続音っていうのは主音の5つ上の音っていう意味ですね。で、家族音っていうのは主音の5つ下の音っていう意味です。この上のね、ドから数えると家族音っていうのは5つ下の音になりますよね。で、あともう一つ同音っていうのがあるんですけど、同音っていうのは音階に調整が生まれると、この C の音っていうのは不安定になって隣の安定したドに行きたがるっていう性質を持ち始めるんですよ。このドレミファソラシドっていうふうに隣の音に行ってね、その安定した状態になりたがる。なので、導く音っていうふうに書いて同音っていうふうに呼ばれます。で、音楽が不安定な状態なのが安定した状態になることを音楽では解決するっていう言い方をします。で、英語ではリゾルブっていう言いますね。
次は音程なんですけども、音程っていうのは2つの音の距離のことなんですね。で、例えば2つの音が同じだった場合、この譜例で言うとドとドなんですけど、この場合を一度というふうに言います。で、音が離れるに従ってドとレなら2度、ドとミなら3度、ドとファなら4度というふうになっていって、ドとオクターブ上のドの場合は8度というふうに言います。ただこれではまだ不十分なんですね。実は音程には完全形っていうのと長短形っていうのがありまして、1度、4度、5度、8度は完全が標準の状態で、それより半音広くなると増音程、半音狭くなると減音程っていうふうに言います。対して2度、3度、6度、7度の場合は標準の状態が長短2種類あって、長音程が半音広くなると増音程、半音狭くなると短音程、短音程が半音を狭くなると減音程、半音を広くなると長音程っていうふうに言うんですよ。なので、さっきの音程なんですけど、正確には完全1度、長2度、長3度、完全4度っていう具合に言わなければいけないんですよ。なんでこんな複雑なのって思うと思うんですけども、音程の話はですね、鍵盤を使って説明した方が分かりやすいので、実際に音を出しながら説明していきます。そもそもこのドレミファソラシドって音階は自然発生したものなんですよね。で、例えばこのドとレを見てみますけど、ドとレっていうのは間に黒鍵が一つありますよね。なのでドとレっていうと半音2つ分離れてますよね。で、今度はミとファを見てみますけど、ミとファっていうのは間に黒鍵がないですよね。なので半音1つしか離れてない、似たような隣り合った音なんだけども、半音2つ離れてる音と半音1つしか離れてない音があるんですよね。なので半音2つ離れてる方の2度を長2度、半音1つしか離れてない方の2度を単2度というふうに名付けたんですよね。つまり順番が逆なんですよね。もともと音階が最初であった。で、よくよく調べてみたら、同じ2度でも広い2度と狭い2度があったんですよね。なので、長短というふうに名付けたわけなんですよ。以上のことが分かっていると、実はそんなに難しい話じゃないんですよね。で、今からこのドレミファソラシドの、ね、中にある音程をね、一つずつ見ていくわけなんですけども、まずは、2度ですね。で、2度の覚え方なんですけど、このシとド、この同音の部分ですね、それからね、ファーミと、これをね、下降同音って言ったりするんですけど、このね、同音と下降同音の2箇所だけが、単2度で、他は全部長2度だよっていうふうに覚えてください。次、3度。3度はですね、主音、ドですね。それから、家族音、ファ。それから、族音、ソ。が、下の音の3度。ドミと、ファラと、ソシ。この3つが長3度で、その他は全部単3度だよっていうふうにして覚えてください。次、ヨドですね。ヨドは完全形なんですね。はい、なので、ほとんど完全ヨド。だけど、このゾウヨドだけ、ファとシだけはゾウヨドになります。ちょっと数えてみますね。例えば、ミトラ。これ、半音が1,2,3,4,5 って、5つ離れてますよね。で、次、ファとシは1,2,3,4,5,6 って、6つ離れてますよね。はい、なので、完全が5つ離れているので、それより1つ多く離れている音程なので、ゾウヨドっていうふうに名付けます。
で、このファとシだけが増用度で、他は全部完全ヨ度ですね。で、次、5度です。5度も、完全形で、ほとんど全部完全5度なんですけど、シとファの時だけ、弦5度になります。で、このヨ度と5度っていうのは、実は裏表の関係にありまして、例えばね、ファとシ、これ、増ヨ度だっていうふうに言いましたよね。で、このファの音を1オクターブ上に上げて、シとファにすると、これ今度は5度になりますよね。はい、で、その時に、このヨ度の音を全部覚えてれば、5度の音を、そのヨ度の音程から導き出すことができるんですけど、やり方としましては、まず、ファとシっていうのは、増ヨ度なんですね。はい、なので、その増を裏返して弦にするんですよ。で、ヨ度を裏返して5度にするっていうふうにやると、ファとシは増ヨ度なので、シとファは弦5度だっていうふうに、導き出すことができるんですよね。で、じゃあ今度はね、ソとドにしましょうか。ソとドって完全ヨ度なんですよ。で、それを裏返すと、完全は裏返しても完全なんですね。で、4を裏返すと5になる。なので、ソとドが完全ヨ度なので、ドとソは完全5度だよっていうふうになるんですよ。という具合に、ヨ度と5度っていうのは、裏表の関係にあるんですよね。で、次6度いきますけど、6度もですね、3度と裏表の関係にあるんですよね。だから例えばね、ドとラの音程が知りたいなって思った時は、まずね、ラとドを考えるんですよ。で、ラとドは単三度なんですね。はい、なので、それを裏返して、単を、超に変える。で、三度を六度に変える。っていうふうにやると、ラとドのが単三度だって分かっていれば、ドとラは超六度だっていうふうに、導き出すことができるんですよね。はい、なので、六度の音程っていうのは暗記する必要がないんですよ。7度も同じで、2度の裏返しなんですよね。だから、ドとシの音程が知りたいときは、まずシとドで考えるんですよ。で、シとドっていうのは単2度なので、ドとシを知りたいときは、それを裏返して、単を裏返して超にする。で、2度を裏返して7度にするっていうふうにやれば、ドとシの音程は超7度だっていうふうに、すぐに分かるんですよ。はい、なので、まあ、大概の人はもう6度と7度っていうのは暗記はしないで、2度と3度を裏返して導き出すようにしてるんですよね。最後、三和音なんですけども、三和音っていうのはある音に3度上の音と5度上の音を加えた和音のことを言います。で、元になる音を根音っていうふうに言います。で、英語ではルートって言いますね。で、3度上の音を第3音、5度上の音を第5音っていうふうに言います。で、下の段の一番左を見てほしいんですけど、ルートに、超3度上の音と、完全5度上の音を加えた和音、これを超三和音って言います。明るく元気な響きがします。で、次に、ルートに、単三度上の音、それから完全五度上の音を加えた和音、これを単三和音って言います。暗く悲しい響きがします。次に、ルートに単三度上の音と弦五度を加えた和音、これを弦三和音って言います。鋭く悲痛な響きがします。最後、ルートに超三度上の音と増五度上の音を加えた和音、これを増三和音って言います。不思議な響きのする和音です。基本的に、三和音というのは以上の4種類になります。
というわけで第1回いかがだったでしょうか。次回からはですね、いよいよ具体的な作曲の話に入っていきます。あとご意見ご要望など、ありましたらコメント欄の方にお願いします。それではまた、バイナンス。